笑い方ジョーカーすぎるやつ。でさ、で、隣のクラスの佐々木が伊藤に告ったらしいよ。マジか。でさ、こっからが話の肝なんだけど、伊藤が、あんたなんかと誰がっつって佐々木のことをぶん殴ったらしいの。さすがにしなくてもそれは。で、伊藤がそのまま佐々木を背負って東京湾に投げ捨ててきたらしいのね。